レイカです。レオです。ということでですね、本日はですね、切り込んだ内容をお二人にはお聞きしたいなと思います。ズバリ年収はいくらですか？僕らも今ありがたいことに音楽でご飯を食べさせていただいてるわけなんですけれども、はい、お金のね、使い方じゃないんですけど、はい、まあやっぱりメンバー5人いてみんなやっぱ違うじゃん、使い方がね。そうそう、使い方とか給料。そうだね。頑張ってる人はいっぱいもらえるし、頑張なかったらもうちょっとしかもらえない。出来高システム。まあでも僕たちは仲良くみんなでそういうことがないように頑張ろうっていうなので、そういった部分も仲良くやってるんですけど、うん、まあみんなそれぞれ違うと思うんで、まあ今日は俺とテイカが処理君に抜擢されまして、はい、特に多分お金を使うタイプ、はい、俺結構マジで使わない、溜め込むタイプなんで、まあ、VTuber のまま何にお金使ってるのかとか、はいはいはい、詳しい額とかはあれなんですけど話していこうかなって。多分両極端なんで。そうだね。でズバリ年収はいくらですか？ズバリ年収はありません。年収ありませんってことあるなんで俺がこれ言うんだよ。もうあげろ。いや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 、いやまあ年収あれなんですけど、でも、はい、あの多分ここ数年ですごい変わったと思うんで、うん、っていうのも別にやっぱり自分たちで独立して全部をやるようになってから、それはさちょっとは増えるじゃん、うん、それでバイトとかしてた時期もありましたけど、はい、音楽でこうやってご飯を食べていってお金のやりくりとか変わったと思う、うん、どうですか最近。そうだね、俺タクシー乗りまくる。やばい、本当にビビるよみんな。やばい、俺めっちゃタクシー乗るから、うん、ここに事務所来るのも絶対タクシーで来るし、大体タクシーで帰ってる。え、だから多分月にタクシーでも何万って言ってるよね多分、うん、お金俺嫌いだから、やっぱお金が人を狂わせるじゃん。もう使ってこの世から俺なくそうと思ってる。あ、お金。なるほどね。一番お金を使うのって 何で使いますか？それは家賃です。あ、家賃、はい、あ、なるほど。まあ生活費っていうことですかね。そうだね、まあ、メンバーの家賃ランキング1位なんで、うん、あ、なるほど。いやマジで俺これビビると思うんだけど、はい、俺ん家なんか見たことあるじゃん、はいはい、別に普通じゃん、はい、レオン家見たことあるっしょ。ありますよ。超綺麗じゃん。なんで俺あの家より家賃高いのと思って早く引っ越したいね。俺は家賃ランキング2位なんですけど、ギリ2位なんですけど、はい、あの外観のねクオリティが全然違うね。でもすごいからね。しかも、まあ、メンバーの中ではって言ってるし、なんか語弊生まないように言いますけど、そのもう超高級タワーマンとかではないけど、うん、多分普通に世間一般で見ても普通にマジでいい家庭です。レオさんは1ヶ月の中でどうですか、うん、使うお金。いやでも使うお金マジで一番高いのは本当に多分家賃な気するな。あ、そうだよね、うん、固定でも絶対かかるもんね。それは絶対かかります。まあじゃあ家賃とかは生活をする上で絶対かかってくると思うんで、一回置いといたとして、はい、家賃を除いても残りのお金があるわけじゃないですか、うん、その残りのお金で、まあレオさんは結構ね、僕あの聞いてますけど貯めてるっていう、はい、どっちかっていうとあんまり使わない。使わないですね。テイカさんどっちかっていうと結構使ってるイメージがすごいあるんですけど、はい、それは残りはやっぱ洋服とか、まあ、服も買うし、なんか友達とかと遊んでだら気づいたらなくなってる。ああ、じゃあそのプライベートの時間を充実させて、まず多分1ヶ月にちょっとお金を下ろすじゃん、はい、いくらか結構多めに下ろしといて、あ、ないみたいな。あ、じゃあまた下ろさなきゃみたいな、はい、なくなったら足すだけ。そうそうそう、そういうシステムを導入してるから、うん、はいはい、で気づいたら、気づいたら、ああ足りない給料まだかなみたいな。なるほど、なるほど。いやでもね、いいと思う。なんかさ、やっぱりさ、身なりをさすごい気にして、服とかもおしゃれだし、はい、なんかアーティストとしてもステージに立つ人間としてもかなりいいと思うし、はい、お金を貯める人はバカだみたいな、なんかさすごい成功者がいたりしてるじゃん、はいはい、なんか見たことあるの。成功者と多分あの派遣アルバイトのおじさんも多分言ってるからね。だから別にあの貯めることが俺正義だとも思わないから、すごいいいお金の使い方 してると思いますね。まあだから経済回す派と経済を止める派です。だって伊賀さん経済回して最終的にお金もなくす。そう、お金はもうこの世からなくすために使ってるから、ムカついてるからお金。ちなみにじゃあレオさんは家賃とか生活するお金置いといたとして、お給料何割ぐらい貯金に回してるんですか？いやでも、でもだよ、でもやっぱりあのマイナスには絶対なんないの毎月。まあ、足りない状況みたいな。そうそうです。給料のマイナス以上使うことはないんだけど、でもそれでもやっぱりなんだかんだ月にさ10万とか貯めれたらいい方なのかなとは思ってる。月に20万30万とかは貯めれない。やっぱり俺もなんだかんだ車の維持費とかもかかるし、あとはそのジム行ってるんですけど筋肉お金かかるんですよ。ジムのお金1万、毎月プロテイン1万とか
だそういうので結構なんだかんだ筋肉に毎月3万ぐらいは多分かかってる気がしてて、はいはい、であとは普通に、まあ、定価とかもそうだと思うけど別にケチんないんで、はい、あの外食をめちゃ減らすとかもないしあのツアーとか行ったら別に、ね、てか俺らみたいなのさ、うん、出てるとさもう外で食べるしかないじゃんそうそうそう、はいはい、で美味しいものいっぱいあるじゃん、うん、だからツアーとか出てるとやっぱり食費結構かかってるよねそうだからツアーとか行くとやっぱり使うお金多いですね、うんうん、でやっぱりねあの東京行く時もめんどくさいな時は外食したりとかウーバーとか出前館とかもいっぱい利用するしもちろんね胸肉使って料理とかもするんですけどただなんか大きい買い物はあんまりしないぐらいかなあーなるほど、はい、なるほどそうだね貯めてるって言っても確かにツアーとかでさみんなでいつもコンビニ行くんだけどホテルで作ったとりあえず、うん、あのみんななんかスーパーだと思うみんなスーパーみたいな感じ俺大体ツアーの時はコンビニの会計1回2000円は超えたからそうみんななんかスーパーみたいな袋持って結構多分そういうので使っちゃうよね、うん、あれでも1回撮りたいですけどねコンビニが撮影許可くれるんだったら何買ってるのかみたいなねあでも確かにいいかもね、うん、あのホテルに着いた瞬間みんな何買ってんのかねあんな大量に俺と定価の差はやっぱあれかな服とかかなうんだから服もその今だとインストイベントだったりとかバンドの予定があるから買うんですけど、はい、なんかすごい服好きでブランドとかさ好きでさ Y3 とかさいっぱい買ってる時期もあったんですけどめっちゃお金飛ぶんですようん、まあ、そうだ高いですよねそう本当に一月に20万とか使っちゃった時あって、はい、2019年の冬とかちょっとやばいなと思ってちょっと控えるようになりましたちなみにちょっと踏み込んだことを伺うんですけど、はい、貯金額ってどれくらいですかマジなこと言っていいですか、はい、マジで俺貯金してませんゼロですかゼロであのなんか口座に0円ってことはないけど、はい、何十万かあったりするけど別に貯めてそうなってるとかじゃなくてそれもまた家賃とかで減るし、はい、で給料が入ったら入るしみたいなで遊ぶってなったら別にその10万を普通に下ろしちゃうしってことですよねそうだから貯めてはないマジで0万円0万円1ヶ月0万円貯金の生活です俺貯金別に世間一般で言ったらある方じゃないけど、はい、まあメンバーの中だったらあるかな一番あるかなあると思う分かんないですけどちなみに今お二人代表して出ていただいてますけど、はい、貯金ランキングでいくとやっぱその1位はレオさんいや1位ですよ圧倒的にまあ多分最下位はテイガさんまあ俺とロイがゼロなるほどでまあロイ・リョウガも多分もう意外としっかりしてる気がするでも趣味がある組ってことですよねロイさんとかも結構フィギュアとかそう俺さショックだったのがさ、はい、リオもさお金なんか貯めてないと思うじゃんまあな俺らはダメだからなみたいなロイとさ3人で喋ってリオが意外と貯金あるのが判明してリオは隠れて意外とそういうのがねしっかりなんかしてたよってことはじゃあランキングいくとレオさんが今やっぱ圧倒的一番上で、うん、リオさん、セイガさん、ロイさん、リョウガさんみたいな感じなんですかね、うん、リョウガも貯金あるんじゃないああそうなんですねじゃあまあそこがトップ3で下2人がっていう感じですね、うん、そうまあやっぱりでも趣味があると使っちゃうって感じですかねまあ趣味っていうかお金人狂わせるなくさなきゃいけないんだけどでもなんか安心感みたいなのでもやっぱありますよなんか別にそう本当に別に大したあれじゃないですけどでも年考えたらさ多分めっちゃ多分上位の方じゃないそうかの貯めれてんのってそもそも貯金できてる人めっちゃ少ないとか言うじゃんまあどうだろう新卒で実家でずっと貯金し続けた人ぐらいかとかじゃないですかでもそれでもだから結構やっぱ上位には絶対入ってくると思いますよねどうだろうちなみに僕も結構使う派なんですけど、うん、使っちゃう派なんですけど貯金してるレオさんにちょっと質問なんですけど、はい、貯金の最終的なゴールというか目標みたいなってあるんですかいやそれが別になくて、はいはい、なんかいや確かに1000万とか貯金したいなとか、はい、ねなんか口座がさその1000万の桁になってたら嬉しいなとかあるんですけど、うんはい、なんか意外とさそのテイカも分かると思うんだけど俺ってなんか年に1回ぐらい結構大きい買い物するんですよなんか去年だったらなんか MacBook の新しいの買ったりとか、はいはい、今年だったらそれこそこの前フラクタル、はいはいはい、高い機材買ったりとかでなんかいきなりバッて使いたくなる時があるから、はい、もしかしたらね数年後になんか車ちょっといい車欲しいなってなったらなくなるし、はいはいはい、だから別に目標もなくてただ自分の精神安定剤みたいななるほどそうあるでもね安心するよねなんか口座にいくらあるみたいなのが分かるといやでもお金だらしないとは思わないけど確定申告もちゃんと僕ら顧問の税理士の先生とか言うんですけど、はい、ね彼があの俺が毎回毎年言うんですよメンバーにちゃんとみんなあのもろもろの経費のまとめたやつの申告書とか送ったみたいな税理士さんで大体あもう送るわとか俺も送ってないから送るあの
もう今週中に送るわとかみんなやって、でみんな送った送った送ったってなって、うん、定価に行くと、もう送った送ったみたいな普通になんかもう本当に送りましたよみたいな感じ出してくるんだけど税理士の先生からメール来て、ちょっと定価さん、まだ一向に来ないんですけどあの野郎、レオマジであいつ最悪だったまあそんなことはありましたけど、なるほどなるほど。でもあれです、ちゃんと僕たちは最終的に、あとしっかり税金も納めさせていただいてるんで、じゃあ最後にりょうさんに、まあ、やっぱりていかさんはこう社会に疑問を持ってらっしゃるじゃないですかそうだね、はい、やっぱりそのお金を消したいと僕はすごい共感できますし、はい、立派な目標だなと思うんで、うん、応援したいなって気持ちがあるんですけど、うん、やっぱりりょうさんみたいな人間がいることによって、そうだね、だからもう悪だよねいやそうなんですよ、こういう人どんどん納得していかないと俺の夢は実現できない俺がいくら頑張ってお金を納得してもさ、なくそうとしてんのになんか手元にこう溜め込まれてる、毎月入ってきやがるから幸せなことだいやじゃあ俺もお金を消す努力しないけど社会的問題に対してはりょうさんどう考えますか、自分が社会をダメにしてるっていうところそう、日本さ日本のガンで今でも確かにいっぱい今経済回さなきゃいけない時期なんですけど、はい、不安なんですよ僕も、やっぱコロナとかもさちょっと最近増えてきたりとかもしてさ、はい、もうバンドが一番大事だからこそ、まあ、ちょっと俺もこういうのしっかりすればさ、はい、もしさじゃあもうメンバーみんなもうやばいもう生活もできなくなった、でもじゃあ俺があるってなったら助けられるかもしれないし、はいはいはい、そこでお金は受け取れないよねそうだからこういう人がいるか今さもう円の価値がおかしくなっちゃってそうですね、社会問題になってますねそう、なんかもうめっちゃこれどうでもいいんだけどさ、びっくりしたのが、はい、海外通販とかでさ、はい、日本で買えない服とかを見てたりすることがあってさ、何ドルでじゃあいくらぐらいかと思って一応今いくらなんだろうって調べるともう全然上がってて、マジでめちゃめちゃびっくりしてるの今だって俺の iPhone ですらもうプラス3万円ぐらい、信じらんない円安、そうそう、お前のせいだホント直します、円安の原因、円安の原因、そう俺とロイが頑張ってあれいやでもそんな僕たちなんですけど、うん、8月1日からゾディアックとテイルアクロス始めます、はい、2で俺はこの2で、うん、めちゃめちゃ散財します、うん、そうだ沖縄もあるもん、ね、沖縄もあります、沖縄もライブ終わってすぐ帰りません、うん、みんなと残って楽しい思い出でも作ろうかなと思って、うん、はい、たくさんねここでいい思い出を作って お金と引き換えに、うん、はい、はい、楽しく過ごそうと思ってますので、はい、俺もしっかり経済を動かせるように頑張りますので、うん、よろしくお願いします。今日はそんなところでですね、はい、結構切り込んだ話でしたけれども、だいぶね、お二人のねお金の使い方から社会に対しての考え方から、うん、ちょっと深すぎたかもしれない。そうですね、政治的な話切り込んじゃいましたヤフーニュースになっちゃうかもしれないです、うん、テイカさんの社会に対する姿勢がいいなと思ったら、うん、グッドボタン、どんぐらい理解できた人がいるかだよね。そうですね、そのそう、どなんなんだって考えるところから始めてくる、それって楽しいんだよそうですね、まず始めないと、そうそうそう、もうそう思うことがもう偉いんで分かんなくても考えてくださいはい、チャンネル登録の方、はい、よろしくお願いいたします。よろしくお願いします。はい、ではまた明日会いましょう。バイバイ。バイバイ。昔から夢もなく周りに合わせていた